6分でわかる浅井朝倉滅亡。2、12日夜、信長は数百の軍勢で大掻砦に向かいました。大掻砦には朝倉軍数百が布陣していました。この日は雨風が強かったため、朝倉軍に気づかれることなく砦にたどり着きました。突然の織田軍の攻撃に朝倉軍は大した抵抗ができず、あっさり降参しました。信長は朝倉兵を討ち取るつもりでしたが、朝倉本陣に送り返しました。その後陽の山城を攻めて降参させ、ここの朝倉兵も朝倉本陣に送り返しました。こうすることで義景は戦意喪失し、織田に上救援を諦めるだろうと考えたそうです。